はい、皆さんこんにちは。希望の即答の時間がやってまいりました。希望の党代表の松澤茂文です。今日も皆さんのご質問に即答で、ね、答えていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします、はい、視聴者の皆様を代表して私マスクマン女が質問をさせていただきます。はい、まずはじめに統一地方選挙、参議院選挙に向けて支持率を上げるのは急務だと思いますが、どういう対策をしていますかとのことです。難しいですね。難しいですね、はい、我々希望の党は今ね、もう 1% 割って 0% に近い支持率、はい、難しいのは国会議員が少ないから予算委員会に委員も出せない。で本会議 の演説もできない、はい、だからこの中でアピールするっていうのはすごく難しいんですね。ですから選挙で勝っていくしかないんですね。で選挙ので勝つには支持率を上げなきゃいけない。でその支持率を上げるには私は2つポイントがあって、1つはいい候補者を立てる、あこの人なら投票したいなと思えるような候補者を立てる、はい、でもう1つはいい政策、おこんなこと言ってくれてるんじゃないかと、ああ絶対応援しなきゃと思ってもらえるような政策を、まあでもこの2つ両方とも難しいんです。我々のように小さな政党ではなかなか希望の党で出ても当選できないでしょうってなって、うん、候補者になってくれるかもしれないです。あ、ね、ですから今必死になって私はもう候補者を口説いて回ってるんですが、まだ比例代表やね、はい、あるいは選挙区も、候補者はたくさんは決まっていません、はい、ですからここをですね、しっかりいい候補者を立てて、体制を作るということですね。それから政策です、まあ、政策は国政の大きな政策はもうこの希望の党もどんどん発表して、はい、ホームページ見てもらえばね、載ってます、はい、載ってますが、今他の政党はどこも言わない、希望の党こんなこと言ったの、面白いじゃないと思える政策を考えてます。お楽しみですね。でここは皆さんもしいいアイデアがあったら、はい、これは他の政党じゃ言えないよ、希望の党言ったら絶対に受けるよという政策があったら、はい、ぜひとも我々に届けてください。教えてほしいですね。待ってますのでよろしくお願いします、はい、お願いします、はい、地道な努力が重要ですね、はい、参議院選挙で維新との共闘の話っていうのはあるんですかっていう。はい、今やってます、議論を。でまず我々と維新は参議院で統一会派を組みましたから、うん、はい、ね、改革保守というか第三極志向ですから、うん、政治路線は極めて近いですよね、はい、ですから国会活動で今協力し合っているわけですから、うん、選挙でも連携協力して、うん、お互いに応援してね、はい、お互いの候補を当選させようと。例えば維新の候補がいるところは希望が推薦を出して応援をする、はい、あるいは希望の候補がいるところは維新が推薦してもらって応援する、はい、小さな政党で2人立て合ったら両党も共倒れしちゃうでしょ。しちゃいますね。これでじゃあ作戦ミスになっちゃうので、はい、そうやって選挙協力の議論はどんどん進めています、うんうん、はい、それも同時にやってるんですね、はい、はい、どうぞ続いていきます。何食べながらやってるの、まあ、いや今日バレンタインデーだからですかね。そうでした、はい、今日ね14日ですね。14日なので、はいはい、すいません。では続いていきます、はい、はい、その今バレンタインが出たので、義理チョコの文化は必要だと思いますか、今年はもらいましたかというご質問です。はい、さっき事務所で数えたら10個くらい来てました。おすごい、ただ私の場合は典型的な義理チョコが10個集まったという感じですね、でも自分の妻以外に本チョコがたくさん来ても困りますよね。困りますよね。それはダメだと思います。で、まあ、義理チョコはですね、どっかのチョコレートメーカーが仕掛けたのかな、バレンタインデーにこれだけチョコレートを送る、はい、あるいはホワイトデーにそのお返しをするというのは、多分ここまでやってるの日本だけじゃないでしょうか。そうですね、あまり聞きませんよね。聞かないですね。ですから、多分日本のチョコレートメーカー、お菓子メーカーがたくさん売れるように、そういう、なんていうか、ことを仕掛けてるんだと思うんですね。はい、そうですね。うん、でまあこんなことをやるのはいかがなものかという意見もあるかもしれませんが、まあでもそれで職場でも、ね、うん、家庭でも話題ができてね、はい、でまたチョコレートを作ってるお菓子メーカーが儲かるのであれば、あまりね否定しないで、うん、大いに皆さん楽しんでいただければなと思います。でも義理もあんまり進んじゃうとね、
出費が大変でしょ、ね、マスクの方も出費大変だと思うので、まあ、本当の濃い切りだけにしていただいてね、はい、薄い切りの人まで、ね、買ってたら大変よ、そうですね、その辺はどっかで線を引いて、まあ、いい加減にしておいていただければと思います。はい、はい、では続いていきます。民主党政権は悪夢だったのでしょうか、はい、というご質問です。この悪夢は、はい、という言葉は安倍総理がその多分なんか自民党のあれだな、党大会で、はい、悪夢の民主党政権なんで戻っていいですかみたいなことを言ったんですよね。そうですね、うん、で、まあ、確かに民主党政権は多くの国民の皆さんから評価されないからまた政権も終わってしまったんですよね。で、厳しい声が今でもあります。逆に言えば民主党政権がトラウマになって、もう、まあ、自民党行儀悪くても自民党の方がまだマシじゃないかって言って政権交代がなかなか起きないような状況になっちゃったんですね。そうですね、はい、だからこれは日本の政治にとってやっぱり民主党の政権時代の失敗はね、僕は大きなダメージになったと思います。ただ安倍さんに言いたいのは、過去の民主党政権がひどかったから、それより私たちがマシでしょ、うん、だから支持してくださいっていうのは極めてなんかネガティブじゃないですか。やっぱり将来を語らなきゃ、そうですね、もう過去は終わってるんだから、はい、ね、私たちの国が将来こうしていこうと、ね、その一番いい政策を作れるのは自民党なんだって言って問いかけないと、あの民主党のね、過去の悪夢に戻りたいんですか、それより私たちの方がマシでしょうっていうんじゃ、有権者としてもなんか期待できないでしょ。できないですね。だからもう総理は過去の民主党攻撃するんじゃなくて、はい、ね、やっぱり未来に向けてもっともっと発信していかないとと思います。だってアベノミクスだって本当にうまくいってるのか、だいぶ疑問に国民はもう思ってますよ、ね、新しい打ち出しがないですよね。アベノミクスっていうのはもう5年も6年も前に言い始めたことで、はい、ね、そのあたりちょっと総理のこれ以上言うと人間性も疑われちゃうんじゃないかな。あんまりね、ひどい言葉で相手を非難するだけだと ね、はい、失敗してます。はい、はいはい、では続いていきます。横浜のみなとみらいにロープウェイが開通するらしいです。松田代表ご存知ですか、というご質問です。まずその横浜がその方向で打ち出したっていうのは今日の神奈川新聞で知りました。今日の神奈川新聞の一面載ってるんですよ、はい、ただこの問題はですね、僕が知事の頃から提案してくる方がいて、私はそれを横浜につないだこともあるんです、はい、もう8年か10年ぐらいまでかもしれません、うん、ね、で、みなとみらいはね、すごくもうビルも、ね、形よくできてて、こう港があって、はい、風光明媚でしょ、で、ね、でそこをこの高いところからね、ロープウェイでまた見るようにできれば素晴らしいんじゃないかということで提案持ってきた方もで、実は今からね、30年前にみなとみらいをこれから作るっていう時、埋め立て地で、ね、まだビルができる前に横浜博ってやったんです。あ、うん、多分、はい、私ぐらいの年齢の方は皆さん覚えてると思いますが、知らないでしょ。私もわかります。あ、分かってる、ね、もう生まれてないかと思ってます。その横浜博の時に実はロープウェイを使って、はい、まあ、その博覧会が終わったら壊しちゃって、それからみなとみらいの街を作ったわけですけど、ね、そうですね、はい、でそれが、まあ、結構人気があったんじゃないでしょうか、うん、だから今度街ができた中でこのロープウェイで少し高いところ上空からこの街の美しさ、うん、ね、ダイナミックな、ね、この風景を楽しんでいただく、うん、まあ、こういう発想があっていいと思うんですね、うん、横浜市も本格的に検討するということなんで、どんな形ができるのか、うん、ただちょっと心配なのはやっぱり暴風の時にね、すぐ止まっちゃうんじゃないかなと思って、そうするとせっかく横浜に来てロープウェイに乗ろうと思ったけど、今日は大風で、ね、ロープウェイストップしていました、うん、ちょっと観光客にはかわいそうですよね、うん、でもしょうがない、空を利用するってことはそれはつきものかもしれませんけどね、うん、はい、みなとみらいのどこにロープウェイが、だからみなとみらいのビルから海の方から外から見るようにするんじゃないかな。だから大桟橋とか山下公園とかつないでね、はい、ああ、まあその辺のコース取りもこれから考えるんだと思いますよ、はい、はい、まあ観光ってね、やっぱり見るところからによって違うんですよ。実は横浜で水陸両用バスっていうのが走ってるの、はい、スカイダックっていうの、はい、 あれ私が
提案して横浜導入したんですよ。というのはシンガポール行ってね、はい、私視察に行った時にシンガポールは街の中の観光バスがね、ある時は浸水してこの海から、ね、あの街を眺める、それから上陸して街の中を道路で観光する、素晴らしい、なんか遊園地に行ったみたいなね、楽しさがあるんですよ。でシンガポールはそれをうまく使ってて、はい、私は実はあの日の丸自動車という日の丸観光というね、会社があって、そこに提案して最初に、隅田川とスカイツリーに水陸両用バス使ってもらって、これが人気があったので横浜絶対使えると、ね、水があるから、で横浜にあの持ってったんですよ、はい、そしたら横浜で検討で3年もかかったの。なぜかというと横浜もですね、港湾局と交通局ってあるんですね、はい、交通局は赤い靴号っていう市内のバスでやってるんですよ、はい、観光局のあるバス、はい、そんな水陸両用バスなんか作るとそっちにお客さん捉えて赤い 靴バス号バスがお客減るんじゃないかっていう、まあこれね、みんな既得権益捉えちゃうから嫌だっていう反対なんですけど、公安局はやりたいって言っても交通局が反対したりね、こんなことがあってようやく3年越しでできました。スカイダックって言って水陸両用バス、皆さんみなとみらいに行ったら、あの日本丸があるとこ知ってますかね、日本丸ってね、帆船があるとこ、そうそう、あそこの入り口のところがバスの発着所になってるので、ぜひとも皆さん、水陸両用バス乗り入ってくださいで、だからそういう今までの陸上のバスだけじゃない、電車だけじゃない、はい、ね、水の上からも、ね、観光できると楽しいでしょ、プレーンに乗ったような気分でね、はい、であればやっぱり空中からも空中散歩ができると楽しいじゃないですか、素敵です ね、はい、あのぜひともみなとみらい楽しんでいただきたいと思います、はいはい、では続いていきます。桜田五輪大臣のがっかり発言、度重なる失言に私は桜田五輪大臣にがっかりです、うん、松沢代表はどう思いますかというご質問です。はい、まああの大臣はもう典型的なボキャ品ですし、KY ですから私はもう文科委員会で何度も質問してますが、はい、もう全くまともな答弁が返ってこないんです。ですからまあ僕は安倍さんどうしたい方を大臣にしちゃったのかなと、はい、これ安倍さんの任命責任も問われると思うんですが、はい、あのまあ、ひどい、ね、発言ですよね、がっかりだとか、やっぱ、ね、病気が発見されて苦しんで、ね、戦っている人にね、なんでそんな病気になるのよ、がっかりだって言っちゃうわけですから、ね、自分好きになってるわけじゃないですよね。だから私はひどい発言だと思います。ただあんまりこの発言を予算委員会で取り上げて ね、大臣辞任しろとか言ってこうやるのも、私は池江恵梨香さんはね、恵梨子さんは望んでないと思いますよ、はい、やっぱりここは静かに見守ってあげて、でこれから病魔と戦っていくわけですから、みんなで応援してね、一日も早い復帰を、ね、願いたいと思います ね、はい、僕一番あの池江さんのツイッターも素晴らしいですよね、やっぱり彼女は人間力があると思う、うん、やっぱスポーツマンウーマンとしてだけじゃなくて、やっぱ人間としてもあれだけ若い頃から世界の中でね、いろんな体験して揉まれて、やっぱり人間力が強いですよ、だからあれだけのコメントを書けるんだと思うんですね。ですから私も池江恵梨子さん大好きだから、あのまたね、印象的だったのは彼女のリオ五輪の時のライバル選手、オーストラリアの選手かな、そうですね、あのね、私の力と愛のすべてを池江璃花子に捧げました、はい、応援してます、私はもうこのコメントも素晴らしいと思って、私の力と愛のすべてを池江璃花さんに捧げて応援したいと思います、はい、頑張ってください、はい、はい、ありがとうございます。では続いていきます、はい、北方領土問題、6月の 日露首脳会談での大筋合意が絶望的とのことですが、今後どういった戦略で進めればよいのでしょうかというご質問です。この問題もよくご質問いただきますよね。そうですね、極めて難しいです。うん、で平和時に領土問題をね、はい、解決するっていうのはまあほぼ不可能に近いです。戦争でもやって勝った方がね、負けた方から領土を取るということはあるわけですよ、はい、これまでもあったわけです、はい、でも平和時でしょ今、はい、でロシアもかつてのソ連と違って
独裁的に政治進められませんから、プーチンだって選挙で選ばれてますから、うん、でもうあのロシアの都市じゃ北方領土を一党とも絶対日本に返すなっていうデモがあるわけですね、うん、ですからもうプーチン動けないですよね、うん、だから4党を平和時に取り返すっていうのはもう極めて難しい、私はほぼ不可能だと思います、うん、であるならば、ね、日露共同宣言が1956年に出て、それは両方の当時のソ連と日本の国会もこの宣言は認めた公式文書なんです ね、その中に歯舞色丹を返してそれで、平和条約を結ぶという方向が示されているので、うん、まあその方向で両国が妥協できるか、そこを追求するというのは私は間違いじゃないというふうに思っています。でもそれでさえも一党たりとも返すなんですから、うん、ね、ロシアはそういう人たちも多いですから、そうですね、アンケートすれば圧倒的にそっちが多数派なんです。その中でエリツィンが、ね、決断しますかね、反対じゃないですよ、で日本の中でも4党じゃなきゃダメだっていう人でね、はい、2党だけでもいいから、ね、再交渉するっていう人 で本当に意見がまとまる、ね、分かれちゃったのにまとまるのか、はい、だから私はこれはもう粘り強く交渉するしかないと思ってまして、ただ今までの4党にこだわってたら一生返ってこない、はい、それであれば2党でもね、2党プラスアルファって言ってね、2党をまず返してもらって平和条約を結んで、あとの2党は今後も、ね、交渉は続けましょうぐらいなものを取れれば、うんうんうん、私は合意して平和条約に持っていってもいいんじゃないかと思ってますけどね。なるほど、はい、難しい問題です、はい、難しいです、はい、かりました。では続いていきます、うん、ILC 誘致、国際リニアコライダー誘致についてどう思いますか。東京オリンピックや大阪万博の後の不況を回避するためにも有効ではないでしょうかという質問です。これね、確かにこの施設を作ると、はい、あれなんですよね、新しいこのエネルギーですか、はい、つながるのか分からないんですけど、これ実験で多分放射性物質が出ることも確認されてて、うん、はい、地域の皆さんは特にこれ岩手でしょ、地震があって福島では原発事故もあったんで、もう絶対にそういう危険性がちょっとでもあるものは嫌だと言って反対運動も起きてますよね。ただ地元 の自治体なんかは誘致したいのかな、あるいは産業界とか、ただ地元住民が反対する、これは非常に難しい問題だと思います。ただちょっと質問の方に誤解があるかもしれないのは、これはね、不況を回避するためのね、景気対策になるかって言ったら、うん、なりません。っていうのは単に施設を作るだけですよね、はい、反対も多いかもしれない、うん、だからその施設に何かを納めるね、うん、機材を納めたりする業者さん、うん、そこぐらいなんです、経済が、ね、なるほど、うん、やっぱり本当の景気対策っていうのはもっともっと国民の消費がガーって動くような、うん、国民がドーッと動いて新しい施設に行くような、そういうものがないと景気対策にはならないので、これで不況脱却っていうのは私は難しいと思います、ええ、ですからまあ今議論になってて、まあ、これも賛否いろいろありますけど、例えば IR みたいな施設をね作って観光客をぐっと呼び込むとかね、うん、ええ、あるいはまあそういうまあ観光的なものとか、あるいはもっと産業全体を変えるような技術革新みたいなね、うん、こういうものを日本で呼び起こしていく、うん、だと思いますね。これはあの一般のに広まる技術じゃないですから、専門技術ですから。なるほど、はい、分かりました、ありがとうございます。では続いていきます、はい、中日の松坂大輔投手がファンに右腕を引かれ故障しました、引っかかり故障しましたが、松沢代表も握手の時などに手を引っ張られたり危険な目にあったことはありますかというご質問です。うん、あります。お、どんなことですか。選挙の時に握手をする数は半端じゃないですから。あ、そうでしょうね。なんかおそらく松坂投手がその球場でねファンと握手するよりも全然多いと思いますよ。おお、だから大きな選挙やると僕も時々腱鞘炎になります。もうとにかくずっと握手し続けるわけでしょ、はい、で難しいのはですね、私は初めてだからね握手して、はい、次の人に行きたいわけですよ、はい、ずっと人が並んでる場合、はい、でも向こうは私1回しか握手しないでしょ、
だから相手が話さないわけ。なるほど、ね、で話さないから無理して私は次も皆さんと握手しなきゃいけないんで次に行きたいと思ってこうやって引くと向こうは話さないからここが腱鞘炎になるんです。負担がかかってもうそれも何百じゃない何千という単位で握手しますからね。で、私は発見したんです。なんでどんな発見ですか？引くから、ね、相手も、ね、話さないんです。一回ね、押すんです。あのね、こうやって握手して、本当、急にグッと押すと、向こうはね、予期せぬ行動だからびっくりしちゃって、おって話すんです。ね、引くから、ね、しがみつくんで、グッとこっちから押すと、え、何これはって話してくれて、でだから私はそのコツをつかんだんで握手したらうって押すと向こうはふって話す。これも長年の経験の中から編み出した私の、ね、開発行為なんです。特許取れるじゃん。そうそう。だからでも松坂投手はピッチャーだから投げるのが仕事なんでね、やっぱ手肘とか肩を壊すのはいけないんで、ファンの皆さんも優しく握手してあげてください。それで自分だけで大ちゃんって言って独占してね、もう私の手ずっと握っててっていうんじゃ松坂投手は何百人と握手しなきゃいけないわけで、ね、やっぱり選手生命がありますからぜひともご配慮いただきたいと思います、はい、結構ファンサービスすごくいい人らしくて、優しいんだね。サイン書いたやつが転売されて結構高い値段で転売されたりとかするのも問題になってたりとか。松坂の、はい、結構みんなにサイン書いたりとかユニフォームとかにサインとかしてあげたりとかするんで、それを売る人とかもいたりとか、なんか悪意を持った人も結構キャンプにいるっていう話は。ああ、サインしてもらってそれを売るんだ。はい、それは結構大きな問題に最近なってて、まあ今ほらネットで売れるでしょ。みんなそういうことするよね。はい、しちゃいますね。ちょっと困ったもんですな。はい、どうぞ。はい、まだありますか。はい、はい、では次いきます、はい、国会見学がしたいです。いきなり行っても大丈夫なのでしょうか、というご質問です。あ、大丈夫です。お、大丈夫だそうです。ね、国会は確か平日は9時から3時頃までかな、3時から10時頃まで一人ででも受付に行けば国会見学できます。それで衛視さんが案内してくれるって。 A 氏さんっていうのは国会を警備する人ですね。で、10人以上は確か予約が必要なんです。でも1人から9人までだったらその日行っても予約なくても国会見学したいんですかっていうと連れてくれますよ。なるほど。大丈夫です。ですからぜひとも国会見学、参議院や衆議院の事務局があるんですね、はい、そこに行っていただければできますので、ぜひとも国会は国民の皆さんのものですから、ね、一度見ていただきたいと思います。はい、わかりました。ありがとうございます、はい、では続いていきます。平成のうちにやっておきたいことはありますか、という質問です。もうあと残り数日で数えるぐらいになりましたね、うん、まあ2ヶ月ぐらい、2ヶ月ぐらいですね、はい、平成のうちにやっておきたいこと、はい、平成のうちにやっておきたいことね。まあ本当は僕富士山の山頂まで登りたかったな。ね、登ったことないんですよ。そうですか。うちの家内は若い頃ね登ったことがあって、やっぱりそれはそれで感動らしいですね。まあ、もちろん天気とかにもよるかもしれませんが、はい、日本の一番標高の高いところですからね。一度は上がってみたかったけども、僕も還暦迎えて体も、はい、ガタが来てるんで、はい、そんなとこ登ってね、酸欠で死んじゃったのも嫌だから、まあちょっとこれは平成には無理ですね。まあ一生無理かもしれないけど、ちょっと残念でした。日本人だから1回ぐらい富士山の頂上まで行きたかったんですけどね。はい、コメントで再婚したいっていう人いましたけれども、はい、いますけど。あ、再婚。だって僕今一応家内1人いますので、無理でしょ。一歩多妻制じゃないから。いや、そのコメントされた方のが平成のうちにやっておきたいことで再婚したいっていう人がいるんですけど、ちょっとアドバイス一つ。多い、結構じゃないですか。だってね、新しい伴侶を見つけた。出会いが。そうです、そうです。おめでとうございますって、まだ、あ、もし決まったら、祝電ぐらい送りますから、言ってください。はい、おめでとうございます。いいことですよ、パートナーを見つけてね。はい。はい、では続いて、はい、最後に。次、最後でしょ。最後にしましょうか。はい、はい、最後の質問、信長派ですか、秀吉派ですか、家康派ですか、というご質問です。まあ、この3人はね、
泣かぬなら殺してしまえほととぎす、信長ですね。信長っていう、はい、泣かぬなら泣かせてしまえほととぎすが秀吉で、はい、泣かぬなら泣くまで待とうほととぎすが家康ですよね、はい、まあ、この3人の性格を表していると思うんですが、はい、私はですね、実は江戸城天守閣の復元運動をやってますから、はい、そうですね、やっぱりここは徳川家康と言うべきでしょう。いや、そうですね、うん、もちろん3人とも魅力があるんでしょ、うん、僕このやっぱり戦国の後半から安土桃山にかけての歴史大好きですから、いろんな本読んだりするんですけどね、はい、ただ家康っていうのは少し誤解があって、何かたぬきじじいと、うんうん、ね、裏交渉がうまいたぬきじじいとで、果断な決断をしないで最後まで待っていたら天下が転がり込んできたというふうなイメージで取る人多いの、うんうん、でも決してそうじゃない、うん、おそらく政治家として最も実績残したのは、で、戦いの実績じゃなくて、うん、私は徳川家康だと思う。徳川家康は僕江戸城をね、素晴らしい江戸城を作ったっていうのもあるんですが、はい、実はですね、皆さん知ってる方そんなにいないんですよね。これよく聞くとびっくりするんですけど、利根川を銚子の方まで流れを変えたのが家康ですから、うーん、要するに当時の江戸湾ね、東京湾に、はい、要するに隅田川も荒川も利根川も全部流れてきてる。そうすると台風が来て関東平野が豪雨になると、もう東京湾の近くがみんな洪水になっちゃうわけですよ、うん、ね、だから東京湾を守るために、それから多くの田畑を作るために、ね、江戸利根川の流れを東京湾じゃなくて銚子の方に変える、うん、大その治山治水工事を治水工事をしたのが家康なんですね。すごいでしょ。すごい。で、あともう一つ家康はですね、はい、なんと東京に水道を作った、まあ、こういう公共事業をたくさんやってるんですよ。そうなんですね、うん、で一つが玉川水道ですね。まず最初に家康はね、東京に水がないと困るから、うん、で一番三玉の方をね探したら井の頭公園だった、うんうん、井の頭のあそこで池があるでしょ。池あります、ね、はい、あそこの水を標高差ほとんどないでしょ、ずーっと水道を敷設して東京まで、うん、でもそれじゃ足りなくなったんで、この多摩川の水を上流から、ね、流していこうと言って持ってきたんですよ、うん、それで水道橋ってあるでしょ。あ、なぜ水道橋という名前を作ったかというと、はい、あそこ神田川が流れてるんです ね,、うん、ね、だからその下を通せないと深すぎちゃって、川の下の水道管も、だから水道の橋をかけたんです、上に、ね、三玉の流れてくるみたいな、だから水道橋って、なるほど、こういうのも全部家康は江戸の町づくりをやってるんです。もちろんお城も作りましたけど、ね、だからそういう意味ではこの町づくりという意味ではね、私は3人の中でも最も実績残してます。東京が今これだけ栄えてるのは徳川家康が全部都市開発をやったからです。ね、庶民の上水道、下水道、はいはい、ね、それから地産地水、ね、お城を作る、ね、あるいは日本橋という市場を作る、うん、ね、それから五街道といって日本橋から街道を作る、はい、ね、こういうのも全部徳川家康がやってますから、はい、そういう意味では尊敬してるんですよ。そうですね、すごい、ね、知らなかったことがいっぱいあります、はい、家康見直してください、ね、はい、うん、以上ですね、はい、話してどうですか。まだ、うん、じゃあちょっとヒント、ちょっとヒント、うん、じゃあ最後にですね、ちょっと私の方から今新しい本を書いてまして、はい、3月1日に発売になりますけども、今回はね、横浜の歴史に挑戦しました。横浜が開港したのはね、はい、今からちょうど160年前、1859年、ね、で横浜はそれまでは90戸しかない半農半業の小さな村だったんですよ。それがペリーが来て開国して、はい、ハリスが来て今度は通商条約に結ぶということで5つの港を開いた、はい、で一番江戸湾で江戸に近い、ね、横浜を開いて、で横浜は、ね、開港されたんです。ですから大阪とか江戸っていうのは長い歴史があるけど、横浜はわずか160年の歴史なんですね。なんかもっとありそうな気がしますけどね。そうそうそう、で横浜開港の時に活躍した、はい、まあ、ペリー・ハリスだけじゃなくて、例えば日本で初めて辞書を作ったね、和英和の辞書を作ったヘボン博士とかね、はいはい、うん、それから福沢諭吉とか、はい、
原産経とかね、これは生糸貿易で産経園というね大きな日本庭園を作りました、はい、あと京浜臨海部を作った浅野総一郎、こういう人たちの活躍を一冊の本にドラマチックにまとめためちゃくちゃ面白い本が3月1日、はい、全国の書店と、ね、Amazon をはじめネットショップでも、発売になりますので、はい、またまだ本ができてないからここでこうお見せできないんですが、本ができたら皆さんにも、PR させていただきますので、ぜひとも、面白い本ですから楽しみにしててください。予約ももう受け付けてるみたいです。あ、そうなんですか。 Amazon で、はい、そうですか。 Amazon の予約、はい、買ったらサインもらえますっていう。あ、もちろんあのサイン会もね企画してますので、またそういうのも情報提供しますね。はい、ちょっと横浜の方になりますけども、サイン会も、はい、楽しみにしてください。はい、本日は以上です。あ、だいぶ言ったっけ、横浜を開いた男たち破天荒力という本です。はい、はい、はい、じゃあ今日はこの辺でいいですか。はい、はい、どうも皆さんありがとうございました。はい、じゃあまた来週、希望の速度を楽しみにしておいてください。よろしくお願いします。さよなら。